でも陸上で強ければ60メートル、70メートルの風が予想されていて、木造家屋が倒壊する恐れがあります。また海も大荒れとなるでしょう。波の高さですが、沖縄、奄美、九州南部は明日波の高さ沖合で14メートル、そして月曜日には九州南部北部でも9メートル、日曜日も9メートルの予想とはなっていますが、これまで作った海岸堤防、その堤防を乗り越えて海水がやってきて沿岸部が浸水する恐れも考えられますので、海、川、山の近くお住まいの方、木造家屋で不安な方は早めに頑丈なところへ避難するというのも一つの選択肢です。気象庁が今週特別警報級というふうに言及していますが、これはどういう意味かと言いますと、その地域、つまり九州で数十年に一度の頻度しか起こらない